寝台特急はやぶさ富士号熊本大分行きにご乗車くださいましてありがとうございます。列車は前から1号車、2号車の順で一番後ろが12号車です。1号車から6号車まではやぶさ号。はやぶさ号は熊本行きです。7号車から後ろより12号車まで富士号。富士号は大分行きです。明日の朝5時で切り離します。これから横浜、熱海、沼津、富士、静岡の順に停まります。停まります駅到着時刻は後ほどご案内いたします。次は横浜に停まります。横浜には18時27分に着きます。次に車内のご案内をいたします。トイレ、洗面所は各社寝台番号1番寄りにございます。この列車は電車指定席です。お手持ちの寝台券の寝台番号をお確かめの上お席にお座りください。車内で出ましたくず物は洗面所にございますくず物入れかデッキにございます押し蓋式のくず物入れに押していただきますようご協力お願いいたします。禁煙車は4号車、5号車、6号車、10号車、11号車、12号車です。禁煙車は4号車、5号車、6号車、10号車、11号車、12号車です。禁煙車でのおタバコはご遠慮ください。B 寝台にご乗車のお客様、携帯電話のご使用はご面倒でもデッキでお願いいたします。携帯電話のご使用はご面倒でも出入り口付近デッキでお願いいたします。また受信の際にはマナーモードをご使用くださいますようお願いいたします。この列車には食堂車はついておりません。2号車、8号車にはお茶やジュースなどの自動販売機とカード式の公衆電話がございます。この列車の2号車、8号車には自動販売機とカード式の公衆電話がございます。車内販売は明日の朝、徳山から販売員が乗務いたします。お弁当や、ホットコーヒーなどの車内販売は明日の朝7時頃からの販売となります。今晩は車内販売はございません。また今晩長く止まります駅はございません。お客様がご乗車なさいますとすぐに発車いたします。どうかホームにはお出にならないようお願いいたします。また車内を移動なさいますとき列車が左右に大きく揺れる場合がございます。お足元に十分お気をつけください。またこの列車の乗降口にはステップがついております。列車とホームの間に段差ができます。乗り降りの際には十分足元にお気をつけください。ご案内いたします車掌は JR 西日本下関乗務員センター、1号車武糸、12号車縄田が途中下関までご案内いたします。よろしくお願いいたします。車掌にご用のお客様、1号車または後ろ12号車の乗務員室に車掌が乗務しております。ご用がございましたらお気軽にお申し付けください。また後ほどお客様の乗車券、寝台券を拝見に参ります。よろしくお願いいたします。寝台特急はやぶさ富士号熊本大分行きをご利用くださいましてありがとうございます。次は横浜に停まります。横浜には18時27分に着きます。